はオリンコーナーでございます。オリンコーナー、本日のお買い得商品がなんといってもユニコーナー、ユニコーナーから国産牛の手羽元が大特売。100gが198円、198円でございます。さあ、ぜひ本日、国産牛の手羽元がお買い物商売をよろしくお願いします。100gが198円、198円の大特売でございます。豚肉コーナーからはアメリカ産豚肉がマトロスシャリシャリのお肉、100gが108円、108円、こちらのお買い得。さあ、また豚肉コーナー、本日4月7日の6日セールが開催されております。豚肉コーナーの商品、数が7個の商品が2パックで680円、2パックで680円でございます。ぜひ本日豚肉コーナーの商品のまとめがよろしくお願いいたします。本日からは本日からは国産ワカメの手羽元 100g が48円、48円。国産ワカメの多く 100g が108円、108円のいかがでしょうか。さあ、本日から本日のお買い得商品の中で盛りだくさんご用意しております。本日はお買い物していただいてよろしくお願いいたします。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。本日も当番台中津データ確認ご利用いただきまして誠にありがとうございます。さあ、こちらお肉コーナーでございます。お肉コーナー、本日のお買い得商品はなんといってもユニコーナー、ユニコーナーから国産牛の手羽元が大特売。100g が198円、198円でございます。さあ、ぜひ本日国産牛の手羽元がお買い物商売をよろしくお願いします。100g が198円、198円の大特売でございます。豚肉コーナーからはアメリカ産豚肉がマトロスシャリシャリのお肉、100g が108円、108円、こちらのお買い得。さあ、また豚肉コーナー、本日4月7日の6日セールが開催されております。豚肉コーナーの商品、数が7個の商品が2パックで680円、2パックで680円でございます。ぜひ本日豚肉コーナーの商品をまとめ買いよろしくお願いいたします。本日コーナーからは国産ワカメの手羽元 100g が48円、48円。国産ワカメの多く 100g が108円、108円もいかがでしょうか。さあ、お肉コーナーそれぞれのお買い得商品の中で盛りだくさんご用意しております。本日どうぞお買い物していただいてよろしくお願いいたします。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。本日も当番台中津センター確認ご利用いただきまして誠にありがとうございます。さあ、こちらお肉コーナーでございます。お肉コーナー、本日のお買い得商品がなんといってもユニコーナー、ユニコーナーから国産牛の手羽元が大特売。100g が198円、198円でございます。さあ、ぜひ本日国産牛の手羽元がお買い物商売をよろしくお願いします。100g が198円、198円が大特売でございます。豚肉コーナーからはアメリカ産豚肉がマトロスシャリシャリのお肉、100g が108円、108円、こちらのお買い得。さあ、また豚肉コーナー、本日4月7日の6日セールが開催されております。豚肉コーナーの商品、数が7個の商品が2パックで680円、2パックで680円でございます。ぜひ本日豚肉コーナーの商品をまとめ買いよろしくお願いいたします。本日からは国産ワカメの手羽元 100g が48円、48円。国産ワカメの多く 100g が108円、108円といかがでしょうか。さあ、お肉コーナーそれぞれのお買い得商品と盛りだくさんご用意しております。本日どうぞお買い物していただいてよろしくお願いいたします。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。本日も当番台中津センター確認ご利用いただきまして誠にありがとうございます。さあ、こちらお肉コーナーでございます。お肉コーナー、本日のお買い得商品がなんといってもユニコーナー、ユニコーナーから国産牛の手羽元が大特売。100g が198円、198円でございます。さあ、ぜひ本日国産牛の手羽元がお買い物商売をよろしくお願いします。100g が198円、198円の大特売でございます。豚肉コーナーからはアメリカ産豚肉がマトロスシャリシャリのお肉、100g が108円、108円、こちらのお買い得。さあ、また豚肉コーナー、本日4月7日の6日セールが開催されております。豚肉コーナーの商品、数が多くの商品が2パックで680円、2パックで680円でございます。
本日、